アメゴ、対抗戦も近いってのにクラブの応援ほっといていいんですか？他の部はいいのよ。毎年終結と互角に戦って対抗戦を盛り上げるんだけど、問題は石崎くんのサッカー部よね。まったくあの弱さなんとかならないものかしら。ちょっと利益入れてやらないとね。はあ。こんなシュートじゃグラウンドはやれんな、石崎。やっぱり無理だよ、石崎くん。うるせえ！このまま引き下がれるか。やい、若林。ここは前から俺たち南下市長サッカー部が使ってたんだ。てめえらは終結に帰れよ。石崎くんたち何やってんの？どうやらグラウンドを取り合ってるみたいですね。ひどい。終結にはちゃんとしたサッカー場があるじゃない。全国大会優勝ともなると部員も多くてな、こいつら二軍の練習場がいるんだ。てめえ。じゃあな、石崎、お前らちゃんと練習しておけよ。はい。旗はついたな。くそ、石崎くん。すごい。あれが噂の天才キーパーね。終結キャプテン若林源三。こりゃ今年もうちのサッカー部の負けですね。すごいや。あんなすごいキーパー初めて見たよ。よし、早速勝負だ。はあ？ほら、あそこ、あのでっかい屋敷が若林の家だ。みたいなのがいつでも相手にされねえぞ。おお、大きいんだね。よう、姉も校長は何者なんだ。今日こっちに引っ越してきた大空翼くん、南葛町に来るみたいよ。転校生か。なあ翼、若林には勝てねえぞ。あいつは全国大会で優勝した時も相手にワンゴールも許せなかったんだからよ。それによ、何やってんだ。なるほど。できた。おい翼、お前まさか。行くぞ。この丘から若林の家まで。サッカーボール、バカな。何？これはあの丘の上から飛んできたのか。まさか。どうした源三。三上さん、なんだそのボールは。挑戦状ですよ。挑戦状。行きましょう三上さん、どんなやつか確かめてやる。面白いことになりそうだな。
それが二人の天才サッカー少年、大空翼と若林源蔵の初対決となった。この後この二人によって日本サッカー界が大きく発展していくとは、この時誰が想像できただろう。やったわ源蔵。サッカーボールと友達になっている少年、間違いない、あいつが大空翼だ。負けた？この俺があんなチビに。くそ。やったな翼、お前ってほんとすげえんだな。試合だ。え、こんな勝負でどっちが優れた選手か分かるわけがねえ。お前の挑戦は対抗戦でつけてやる。対抗戦？石崎、それまでこのサッカー場は貸しといてやる。せいぜい練習しておくんだな。おい若林、行っちまったぜ。翼くんの足を引っ張らないように特訓しなきゃねえ石崎くん。うせえ。ねえ、対抗戦って？対抗戦っていうのはね、南葛賞と終鉄賞の全てのクラブ同士が年に一度行う対抗試合のことよ。ま、一種のお祭りみたいなものね。ヘイ！どうだい？その試合の日まで俺を監督にしないかい？え？監督だ？酔っ払いに監督が務まるのかよ。オッケー。それじゃ、そこを見せよう。うっほー。監督バカにしやがって。あ？どうした翼？あれは南米サッカーのドリブルだ。行くぞ。くれるかね。ああ、するよ。もちろんすると思う。おじさん、もしかしてロベルト？ブラジルナショナルチームのロベルト本郷？お、よく知ってるね。さすがは大空船長の息子だ。え、父さんを知ってるの？ブラジルで知り合ってね、船長に頼まれたんだ。うちのサッカー小僧に本場のサッカーを教えてやってくれってね。よろしく翼。うん。大空翼にロベルト本郷か。こりゃ今年こそ終鉄場に勝てるかもしれねえ。よし、明日からサッカー部は猛特訓。